新世紀エヴァンゲリオン、カードキャプターさくら、パーフェクトブルーなど、評価の高い作品に多く出演している岩尾純子さん。美しい歌声も人気であり、歌手として CD リリースやライブも行っています。今回は、そんな岩尾さんの結婚について調査してみました。病気で休んだ過去や、現在の活躍なども見ていきましょう。岩尾純子のプロフィール。愛称、ガンちゃん。本名、岩尾純子。生年月日、1970年2月18日。身長、153センチメートル。出身地、大分県別府市。所属事務所、フリー、元、株式会社レン。目次、岩尾純子は過去に結婚したが離婚している。再婚せず2021年現在も独身。一時期は病気で休んでいた。今はエヴァなどで元気に活動している。岩尾純子は過去に結婚したが離婚している。岩尾純子さんは、1998年に結婚を発表しています。様々な美少女キャラクターを演じて人気を集めていた岩尾さんの結婚は、多くの男性ファンに衝撃を与えました。ご飯が食べられなくなったり学校を休んだり、かなり大きなダメージを負ったファンが多かったようです。それほど大人気だった岩尾さんと結婚したのは、作曲家の男性でした。元旦那は山本春吉。岩尾さんと結婚した山本春吉さんは、作曲家や音楽プロデューサーとして活躍しています。80年代には、音楽グループルックのメンバーとして、キーボードを演奏していました。ルックでの活動を続けながら、渡辺満里奈さんや時任三郎さんなどに楽曲提供も行っていた山本さん。おじゃる丸やギャグ漫画友和などのアニメ作品では、主題歌や劇版、キャラクターソングなどの作曲を手掛けています。結婚後は、岩尾さんの音楽活動のサポートも行っていました。離婚理由は不明。岩尾さんと山本さんは、2007年に離婚しています。離婚の理由は公表していないようで、詳しいことはわかりません。この離婚がきっかけで、岩尾さんは声の不調が続いた時期があったようです。きっかけは離婚でした。そのショックでまず声が変調をきたし、ライブも散々。引用元、あの人なう。離婚、病気、引退危機乗り越え歌い、演じることが生きがい岩尾純子さん勇敢婦人。ストレスで声がおかしくなったのだとすると、離婚のショックはとても大きいものだったのでしょう。以前のように仕事ができなくなったことで心ない言葉を投げかけられ、一時は引退まで考えたという岩尾さん。そのまま回復せずに心が折れていれば、2021年現在の活動はなかったかもしれません。離婚はとても辛い出来事だったはずですが、乗り越えて活動を続けたのはすごいことです。再婚せず2021年現在も独身。岩尾さんは、2007年に離婚して以来、再婚を発表したことがありません。よくある熱愛の噂も、岩尾さんには出ていないようです。離婚が声に影響するほどのショックだったとすると、またうまくいかないことを想像してしまい、恋愛に積極的になれないのでしょうか。もしくは、仕事の方を優先したい気持ちが強いのかもしれません。ちなみに、
2021年に出た結婚の噂は、再婚ではなくエヴァンゲリオンのことです。シリーズ最終作となる新、エヴァンゲリオン劇場版で、岩尾さん演じる道牧光と、関智一さん演じる鈴原桃次が結婚。長く応援してきたファンからも、たくさんの祝福の言葉が送られました。一時期は病気で休んでいた。岩尾さんは、2008年と2014年に病気で休んだことがあります。2008年の活動休止は、乳腰突起炎の手術のためでした。そんな折の2008年4月、中耳炎が悪化し膿がたまる重度の乳腰突起炎で緊急手術。無事成功したものの、後遺症に悩まされた。引用元、あの人なう。離婚、病気、引退危機乗り越え歌い、演じることが生きがい岩尾純子さん夕刊フジ。かなり重い症状で後遺症も残ったとなると、とても不安だったことでしょう。2009年からはアニメ出演やライブも少しずつ再開し、また元気に活動し始めた岩尾さんでしたが、2014年には持病の気管支炎が悪化。出演予定だったライブやイベントにも出られなくなり、再び活動を休止することになります。長年患っていた気管支炎の悪化に伴い、会話することもままならずもうしばらく治療が必要という結論に至りました。引用元、声優の岩尾純子が一時活動休止会話もままならずライブ延期中止も発表を離婚。ですが、2015年7月からは、声優業も音楽活動も再開しました。その後は病気のニュースはなく、休まずに活動を続けています。これからも体に気をつけながら、長く活動してほしいものです。今はエヴァなどで元気に活動している。2021年現在の岩尾さんは、新、エヴァンゲリオン劇場版をはじめ、様々な作品に出演しました。長く続く作品は途中で担当声優が交代することもありますが、活動休止を乗り越えてシリーズ完結作の映画まで走り切ったことは、本当に素晴らしいことです。テレビシリーズでは、進撃の巨人ザ・ファイナルシーズン、マギアレコード魔法少女マドカマギカ外伝に ND シーズン覚醒前夜などの新しい作品にも出演。かつては10代の少女を演じることが多かった岩尾さんも、母親や教師など、大人の役を演じるようになっています。若い頃とは違った魅力のあるお芝居で、これからも多くのファンを楽しませてくれることでしょう。